んにちは、コムスです。今回はマインクラフトやっていきたいと思うんですが、今回はあのドズボンさんと100人かな、ドズボンさんの企画で100人でワンブロックの動画を撮るみたいなので、でそちらでツイッターでね募集したのかな。でそこでこうパッとこう行ったらね、参加させてもらうことになりましたので、ちょっとやっていきたいと思います。ここだよね。いいのかな、このやり方でいいのかな。一応調べたらこんな感じだったんですけど、ふんふん、一応ね、はい、合ってますね。はい、まあ、たまたまこうツイッターあんまりねこう見るぐらいなので、たまにツイートするぐらいなんですけど、こう見てたら猫おじさんがねツイートしてたのかな。でそこをとずるさんがリツイートしてて、それをこう見てね、おみたいな感じだったんですけど、100人だからそもそもパソコンが大丈夫かどうかなんですよね。自分古いパソコン使ってるから、そう、普通のマインクラフトでもまあ遊べるかなぐらいなので、100人ってなるとちゃんと読み込んでくれるのかなっていう危惧がありますね。まあこれでログインはできるのかな。今ドズボンさんたちがオープニングを撮っております。はい、まあ音声はねちょっと使ってもいいと思うんですけど、はい、ちょっとあれなので一応ね耳で聞いております。なるほど、味方を呼びましょうと。でここでログインかな。まだね、まだね、まだね、 まだよ。ここでいいのかな、ここだね、ここ、これ、これ、来ました、来ました、今、あーって、あ、来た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 、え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 、落ちた、鳴るくなっちゃう、ちょっと待って、鳴るくん落ちてる、こうなってますけど、ちょっと助けて、スポーン、痛い、こうですね、こうだね、わ、おいや、てか、スコップ、持ってるし、わ、いけ、お、お、わあ、落ちるー。あー、危ない。これすぐ。いや、俺もスニークでやられちゃった。お、こっちね。F5。キノコってどっちだ？こっちかな。こっちかな、こうかな、こうですね。ドズルさんとボンさん、ボンさんどこなんだろう。いやー、そうね、そこを埋めなきゃダメだよね。あ、いいね、1ブロックずつ獲得していって広げていくって感じなのかな。なるほど。お、水でね広げてるのね。どこにボンさんいた気がする。ボンさんいたな。いで。ここそうだね、真ん中に穴開いてるんだよな。真ん中に穴が、こっちにいる方が安全かもしれない。こんにちは、挨拶、こんにちは。いいですね。こんにちは。あざっす。いいですね。でも、叩けないんでね。叩いて、おら。できないから。お、ほんとだ。怖いな。木に群がる人たち、怖いな。これはすごいな。いや、まあ。おー、鉄いいですね。鉄が出たらしいですね。で、モブは大事に。モブを育てる方もあったかな。ん？食料チームか。の方ですね。なるほど。これはどうすればいいのかな、とりあえず。釣りはできないよね、まだ。向こうに水があるけど、
小さいところだとね、魚とかしか釣れなかったんだよね。そうだよね、うん、なので、おお、お、近いっすね。なるほどなるほど、任せよう、任せましょう。下は危なさそうなので、とりあえず上に行こう、上に行こう、上に行こう。早いなあ。そっか、斧もできてるのか。そっかそっか。一応植林チームの方が ここが植林チームってことだね。でここがまあまあ掘りチーム。オーケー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 。ボンさんすげえことしてんな。ボンさんすげえことしてんなこれ。よーん、面白そうだな。今やりましたね。今やりましたね。今やりましたね。お、すごい丸石無限だ。お、すごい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 な。ドズボンジャージ、これのこと言ってたのか。すごい。はい、ってことで今回はドズボンさんの企画で100人ワンブロックの動画ね。今ボンさんが地下に行きましたが、後ろにドズレさんいますね。ですが100人かなでやる企画にね参加させていただきましたということで、結構ね発展してきたんですが、ちょっと途中でね自分は終わっちゃうの。おー、でも家がすごいな。最後くるってみて終わりにしたいと思います。ここがね釣り班でやってたやつですね。でここが釣り竿と、お、蜘蛛の糸がすごい。あ、釣りだやつで、超過ですね、超過超過で、ここがブロック。これロックマンいる、ロックマンすごい。これロックマンだよね。正面から見たいな、正面から見たいな。ロックマンすごいなぁ、いいね。で、ちょっとすごい人いるけど、作成中、ボン村。すごい。で、これが、ドズルさんのところ、すごいね、守られてる。で、ここが、ここ食料班かな。はい、食料班で、ここが建築班ですね。すごい、ちゃんと建築できてる。でここが丸石の無限のところですね。うん、すごいですね。集まってんのかな。うんうんうん、まあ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 、でも集まってるんでしょうね。これ作ってる。でこれ、ね、掲示板、こっちか、掲示板があって、あ、色が変わった。食料は期待しないで死ねば、まあ確かに確かに、欲しがるな、勝つまでは。土が余ったら糸9本で、こっちが植林してる人たちかな。はい、ってことだよね。ちょっと最初はちょっとどうかなと思ったんですけど、まあでも結局ここまでね発展した。一応ね1時間40分、もうじきで2時間ぐらいですね。もうじきで2時間経つって感じなんですが、今ドズルさんお手洗いに行ってるみたいなので、はい、今ここでね固まってると思いますが、なんかボンさんも見て終わりにしたいな。いた、はい、ってことで一応パート1で完結できると思う。結構もうカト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 ってねなってると思うんですけど、まあ、一応ドズルさんのゴーサインで上にいたボンさんを連れたっていうところね、よかったのかなというふうに思います。でボンハウスのところからも一応ドズルさんのねゴーサインがありましたので、ちょっと釣り竿でやってみたらこう引っかかったということで、はい、まあ、なかなか楽しかったんじゃないのかなというふうに思います。またこの後もまだ続く
みたいなので、まあ、そちらの方はね、おお、すごい火がすごい、ね、まあ、楽しくやっていただければなというふうに思っております。釣り班の方頑張ってください、まあ、皆様も頑張ってください。はい、ということで、最後でしょ、ありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録は画面左の登録ボタンからお願いします。この動画に関連する再生リストは真ん中の再生リストをクリックかタップしていただくと見ることができます。その他にもいろいろな動画を上げておりますので、ぜひご覧ください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。